もう何百回やったのかしら。これは物の例えではなく本当に何百回やってもクリアができない。あれからずっとやってますが。お姉様下手すぎ。もうそろそろ死にたくなってくるわ。だってお姉様何百回プレイしても未だにここら辺で被弾するもんね。フラン、メイリンの通常1と3は強力よ。そんなこと言ってるからクリアできないのよ。お嬢様たまにここでも。シャラップ、余計なことは言わなくていい。ここで当たったら終わりでしょ。静かに。なぜだかわかりませんが、お嬢様謎の動きをする時があるんですよね。静かにしてなさいって言ってるでしょ。今回はどうなのかしら。おお、すごいわお姉様、天才無敵無双。どんだけ私を下に見てるの。みじんこくらい。ひねり潰すわよ。無理無理、今のお姉様には到底できやしない。コウマ教のルナティックでヘロヘロになってるお姉様なんかにはね。というか、お嬢様普通にステージ1で被弾しますよね。だ、ま、で、日本語で言わないと通じなかったかしら。どこでも被弾ゆっくりと名付けてあげるわ。名付けるんじゃないわよ。お嬢様こう被弾してるカードです。物がない。気合でなんとかするしかないわね。ホーミングは敵と逆の場所で避けてても敵の体力削れるからいいですよね。少しだけどね。少しじゃなかったらホーミングに無理すぎるわよ。そりゃそうだけど、このステルカードは一見バラバラに飛んできてると思いがちだけど、弾幕は結構塊で飛んできている。よし、乗り切った。ブラボー、オーブラボー。なんか腹立つわね。そしてこれ、これが厳しい。厳しさは何かによって変わるのですか。メイリンが右下に行けば行くほど厳しくなる。しかし、今回はついてる。2回目が真上。こうなると途端に楽になる。本当に楽だったわね。毎回このパターンが続けばいいのに。そしてここもお嬢様が毎回ゴム、または被弾するところですね。だって難しいんだもん。だもんじゃないのよ。あれ、でも今回はなんだか緩いわね。いつもだったらもっと厳しいのに。あら、突破しましたよ。ふむ、突破したわね。自分のことよ。そうなんだけど、これがメイリン最後のスペルカードですが、さすがにここで被弾するわね。あ、危ない。ギリギリでした。終わりが見えてきてる。多すぎ多すぎ、もう厳しいわ。あれ、メイリンの鬼ストッパー。さすがですお嬢様。あれ、これもしかして私の流れ来てる。私の流れっていうか、クリアの流れ。くく、世界はそんなに甘くないわ。ここで6機、いけますよこれは。この勝負、もらった。3の1、3の1ならいける、いけるっていうかいく。こんなに残機減らしちゃったの。最低限、最低限できたから、お嬢様落ち着いてください。落ち着きが大事ですよ。わわわ、わかってるわ。余裕よ、落ち着きの化身と言われた私よ。やれやれ、誰に言われてたんだか。ここでゴムを使って張り付く、張り付く張り付く。このタイミングで張り付いたなら2羽の攻撃は全部吸い取れる。お嬢様随分勉強したみたいで、クリアするために知れることはほとんど知ったつもりよ。ここからでしょ、苦しくなるのは。ガチで集中する。ゴムが全くありません。いった、これは完全にいった。お嬢様がここを突破するの初めて見ましたよ。魔の闇の剣も私にクリアしろと言っているわ。浮かれるの早いわよ。フラン、ここまでを見てきてクリアできないと。私はお姉様を信じてるわ。そうでしょう。お姉様の間抜けっぷりよね。弾幕が見える見える。もうそろそろ次のスペルカードです。しばしこう。う、しまった。右じゃなくて左。お姉様慌てて左サイドへ。あ、ここで被弾だ。ただ、大丈夫、まだ全然大丈夫。被弾したからここではゴムを使いたくないね。ですね、体力も残り少ないですし。ボボ、ゴム、抱え置きはダメ、抱え置きはダメ、抱え置きはダメ。使い上がったわ。お嬢様はゴムを持つと途端に弱気になってしまうんですよね。抱え置きはダメってどこの攻略サイトでも言ってるのよ。その結果切るのに3ゴム使っちゃう始末だからね。結果足りなくなると。足りてるから、今は足りてるから。どうだか。さあ、ここからが苦しいところですよ。落ち着け、落ち着くのよ私。もう避ける気がないよね。これで残り1個ですか。く、く、うわ、後ろの方の弾幕消えてない。あ、2連続、バカ、何してるのよ。後ろのが消えてなかったのよ。今のは本当にもったいないです。だからって1つのスペルカードに2ゴム使っちゃうなんて。で、でかい、この米粒玉避けられたのかなりでかいわ。おい、なんでそっちで当たるのよ。今お嬢様ぶつかりに行ってましたよ。ちゃんと最初に打ち出された大玉を見ないと。は、は、は、やばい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 。どう思う。厳しいですかね。この攻撃で次被弾するとクリアは無理でしょうね。逆に言えば被弾しなければクリアはまだありえます。優しいわね、咲夜。私は事実を言ってますよ。ここをゴムでやり過ごして次はしっかり避ける。ゴムの無敵時間もあるし、これは余裕ね。この通常は突破ですね。3回目の攻撃で被弾するということはまずないでしょうし、一とゴム2つ、ちゃんと使えればクリアまで。極悪スペルだわ。こいつはゴム2つで乗り切る。ここはゴム使ってる状態で倒さないことが重要。なぜなら、ゴム状態で倒すとお嬢様がコウモリ状態で最後のスペルカードに移行するからだ。そうなると、最初の防御力が低くなってるお嬢様にダメージを与えられない。で、あ、
どうしてその状態で倒しちゃうんですか？その状態って何よ？お嬢様、赤色の幻想郷は最初始まる時お嬢様が無防備状態で突っ立っているのです。その時に攻撃を当てればかなり体力を削れます。しかしボムを使ってしまってはその無防備状態がコウモリでスキップされてしまう。どうしてそんな大事なことをあってから言うのよ？だってお嬢様、さっきクリアするために知ることは全て知ったとか言ってたじゃないですか。ダメねお姉様。まあいい、これでクリアしてやるわ。そうすれば今言った話も全部無駄よ無駄。そんなの私には必要なかったってことなんだからね。そうなるといいわね。もう高密度ガン。おお、今のヒヤッとしたわね。なんとか暗いゴムで回避しましたが、お嬢様の体力まだ半分以上。まずい、中途半端なことしたせいで下がれない。最後のゴム使っちゃったね。ここから全部避ければ勝てる。まあそうね、全部避ければ勝てるわよ。全部避ければ、ね。次の高密度ガンが厳しいかと。そういうこと今言わない。お姉様、これが現実よ。お嬢様の日ではなかったということで。いや、でもこれはこれでお嬢様の日だったのか。ほら、いつまでも泣いてるんじゃないわよ。こんなのって、次行くわよ。あまりの切り替えの速さ。ちょっと、マリサになってるじゃない。だってあなたマリサでもいいって言ってたじゃないのよ。だから霊夢とマリサどっちともでやってるのよ。どっちとも使ってみた感想はどうですか？やっぱりマリサの方が楽。いや、でも結局ここに来るまでに、ランチもゴムも同じくらいになってるのよね。どっちもいろいろ特徴あるのになんで同じになるのよ。そんなこと私に聞かれても知らないわよ。やっぱり火力はありますね。あ、早速被弾と。さっきは避けられたのに、霊夢の時はとてつもなく調子が良かったから。とてつもなく調子が良くてあれなのか。被弾にゴムまで。次からマリサのゴムがどれだけ優秀かわかるわよ。どこ行ってるの？私の上は安全地帯なのよ。そんなの使わなくても避けられるでしょ。もう被弾もしてるんだしさ。万が一当たったらどうするのよ。私はその万が一をちゃんと潰す。カッコつけてるけどカッコ悪いわよ。かっこいいとかかっこ悪いとか、そんなものはもうとうの昔に捨ててる。プライドなんてもうあやしないわよ。クリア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 、それだけ、ただそれだけよ。うざ。結構時間かかってますね。マリサの攻撃範囲は狭いからね。ちゃんと当てないと先に進まないわ。あとは時間切れか。残り9秒もあるわよ。削り切るわよ。はい、ゴムと。え、ちょっと早くないですか？これで削り切れちゃうのがマスタースパークなのよ。こんなに楽でいいの？全然いいわ。圧倒的な火力、そしてゴムの長さ。しかし、それゆえに最後のスペルカードはどの機体よりも苦戦する。このゴム1個でいけるかしらね。ここはさすがに少し耐えないと厳しいかと。全然耐えられなかったわね。これでは少し厳しいのでは。まあなんとかなるわ。なんとかなっちゃったわ。こんなの認めていいわけ？全然いいです。ここからですよ。わかってる、集中してるわ。全然そういう風には見えないわね。とりあえず第一陣避けた。最初大きく2回目からちょこっと。今度は大丈夫だったわね。これはもらった。はちょっと待てこら。それにさ、今まで1回も当たったことないのよ。プラクティスで練習してる時でさえ当たったことないのよ。お嬢様は本当にそういうミスしてしまいますよね。お姉様かわいそう。そしてお嬢様はありえないところでミスをするとそれを引きずってぐるぐる言ってしまうのです。今回はこのままクリアしてやるわよ。実際クリアできそうなダンプとゴムではあるわね。さっき昨夜に言われた通りにしてやったわ。本当はもう少し当てておきたかったところですが、でかいピンに惑わされて微妙な当たりになってたわね。タワーはマックスにするでしょ。マリサはここから先のゴムを使うタイミングが重要になってくる。高密度弾の時にゴムを使ったわね。ここです。ここがレーザーマリサの辛いところ。高密度弾の時にゴムを使うと終わった時にまた高密度弾が来てしまうという。死のループね。ふふ、私が対処法を知らずに来たとでも？お嬢様まさか。対処法はこうよ。さすがお嬢様素晴らしい。じゃあ1回目にそれやっておけばよかったのに。いや、ちょっと怖かった。これだから、今のでゴムが一つ無駄になったのよ。勝てば問題なし。負ければ問題ありね。文句でも。ないわよ。いけそうだわお嬢様。クリアの鼓動を感じる。残りゴム3つか。もう半分を切ってます。長かった。ついにクリアできるのか。なんか。重なりが甘かったか。少し弾幕の量が多いですね。これなら大丈夫でしょ。さっさと真下に行って攻撃当てないと。避けられそう、でもダメ。高密度弾じゃない時に使ったわね。冬はなければいいですが。削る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 、ルルルルル。ふざけてる。真剣よ。次の高密度弾でゴム、そして張り付いてたまけして私の勝ちよ。やっぱ、浅い。まずくないですか、まずくないですか、これ。これはかなり。おいおいおい、ちょっと待ってくれ。おいおいおい、嘘だよな、私クリアしたんだよね。いや、残念ですがこれは。挑戦失敗。無理、勝ちで無理。私が何十時間かけてこのゲームやったと思ってる。知ったことじゃございませんわお姉様。
あれはクリアでしょ。あれはクリアじゃありませんわ。あれはクリアではないです。一旦休憩させて。私最近ゲームやってないのにホオズキみたいに赤い魂がどこからともなく聞こえてくるのよ。店長じゃない。だからちょっとコウマ長一旦休憩。逃げるな。ご視聴ありがとうございました。最後にチャンネル登録、高評価、コメント気軽にどうぞ。それではまた次の動画で。